ひげ親父の配信を見たらつまんなすぎて草生えた。彼の動画は大体相手がいないと間が持たない感がすごい。まあ、なんだろうな。基本的にはその、性格の悪い死んだ魚目をしたデブなおっさんを観察するっていう、その、動物園を見る感覚だと思うんですよね。例えばその動物園に行ってカバがいて、マジカバつまんねえってカバに文句を言ってる人がいたとしたら、それはその動物園の楽しみ方を分かってないわけじゃないですか。別にそのカバって芸をしたりとか面白いこと言うわけではなく、そうなんかデブで牙のでかい生き物がなんかこう池とかに入ってブワーって口開けてるのを見て、へーって思うものなので、そういう生き物が世の中にいるんだなっていうのを見て、ふーんって思えればそれでいいんじゃないかなと思います。